今日は福岡県知事指定特産工芸品の大川久美子を見せていただくために、福岡県大川市で大川久美子を製作している四季さんのお宅にお邪魔しました。こんにちは。わー、すごく綺麗ですね。こんなに精巧なものを手で作ってるなんて信じられない。本当に手で作っているんですよ。300年ほどの歴史を持つ大川久美子とは、釘を使わずに細かく割った木材を組み付けて幾何学模様を表現していく手法です。主に書院、欄間などに使われています。四季さん、大川久美子は本当に手作りなんですか？はい、すべて手作りになっております。ご覧になってみますか？はい、ぜひ見たいです。まず久美子にする材木、杉、ヒバ、ホオノキなどを選別し製材します。最低でも5年は乾燥させた材木を2ミリから薄いもので1ミリに引き割り、ミクロン単位で調整し日取りします。縦横を 0.001 ミリの精度で割り込みし、くで切りします。割り込み、くで切りは職人の勘が頼りだということです。割り込みして、くで切りしたものを地組みします。200以上ある伝統的組子文様を地組みの中にバランスを見ながら配置します。代表的なものに麻の葉、ごま、八重桜などがあります。細かいところから組み立てて、多い時は数万個の部品で組み込みます。見た目は華奢でも一部の隙間もない組子は一枚の板のようにしっかりとしています。四季さん、大川久美子は本当に繊細な作業なんですね。そうですね、とても繊細な仕事になりますよ。これを仕上げるのにどのくらいかかるんですか？そうですね、大作のもので約半年かかりますね。そんなにかかるんですか？はい、そういう作品もありますよ。でも体験してみますか？いいんですか？はい、大丈夫です。私できるかな？大丈夫です。少々不安ですが、大川久美子の組み立てを体験してみました。部品がきっちりとはまるのにはびっくりしました。本当に釘は必要ないんですね。できました。はい、すごくよくできましたですね。これ見てみますと、組子とは木と和紙との調和、光と影との面なんです。実際テーブルに置いてるのと透かしてみたら随分顔が違ってくると思います。はい、全然違いますね。これが久美子の美しさだと思います。今後大川久美子でどのような挑戦をしていきたいですか？日本国内では久美子というのは探せばたくさんありますけども、世界的に通用するような、そういうところに通用するようなデザイン技術の、卓越した技術の継承、こういうものを木工の町ならではの緻密な技術は大川ならではのものです。大川久美子の美しさをぜひその目で確かめてくださいね。